ターダッフルパック。いつものノースフェイスのこの防水の、まあ、チャックが防水仕様じゃないから本当は防水じゃないんですけど、でこれこのようにも持てるし、こちらでも持てる。でこのこれはここを取る、取ってこの中にしまえます。ここまで PC 側ここまで開けます。で要は空港に行くときに PC を分けなきゃいけないんですけど、これを分けずにこのまま半分に開いてもう出せるという、ここに PC を入れて完璧に、ここもう結構厚いクッションが入ってます。まあそのせいで背中も、もう所有心地もすごくいい。でこれもう180度開いて、もうこれ普通のここスーツケースです。この素材がもう本当にもうすでにこれで衝撃吸収の素材です。3話のプロジェクター、これもすっごくいい。もうどこ行ってもこれですね。これもうほとんどここからどこ行ってもタコ足で、でさらにそことこれね、アンカーのを刺してあと2本使えるんで、もうこれでカフェでもどこでも宿でも1個だけ充電線があれば、はい、バッテリー21000。こいつのいいところはマックも充電できるところです。普通のとは違ってボルトが変えられます。これでも何でも充電できます。もう電化製品、プロジェクターも充電できます。このね、これマックの、マックがこれで充電できます。これも結構重要ですね。旅行の時マックを結構持ち歩いてるんですけど、突然の雨にインドネシアなんて特に打たれる時があるんで、これはこれに入れて入れとけば全然問題ないんで、電化製品系です。まあこんな感じになります。